心によれば、このデスピオンの国と契約を結べば、ほんの少しだが、デスピオンと同じように魔力が使えるようになる。もちろん、お前たち人間の中にも魔力を使えるようになるものも出てくるはず。どうだ？そうなれば今よりも便利で快適な生活を送ることができるぞ。では契約を結ぶとしよう。ほんの少し俺の生体エネルギーを吸わせ。そしてお前たち人間の持つやる気、勇気、元気、目には見えぬ心の精神エネルギーを奪い取り吸い尽くし、幻魔人デスピオンは見事復活を遂げるのだ。待て、ダークハンド、そんな考えは間違っているぞ。そんなまやかしの力に頼ってもやがて災いとなり己の身に降りかかるだけだぞ。デスピオンを復活させるということがどういうことか分かっているのか。へえ、貴様はこの俺が強くなり力をつけることを恐れているに過ぎない。要するに便利なもの、優れた道具を使うことと一緒だ。今度こそ貴様を倒してやる。かかれ。Ha ha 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 ha!
様の弱さ、弱点はその甘さ、優しさよ、しばしてやる。なんということだ。せっかくマッキオンを倒すチャンスだったというのに。まあよいわ。この世界は力こそが正義、勝った者は正義なのだ。どんな手を使おうともな。そして勝者こそが新たな世界を生み、新たな世界を作るのだ。お前たち人間がそうしてきたようにな。マッキオン、奴も愚かな奴よ。弱者は滅び、強者だけが生き残るのだ。これがデスピオンの死の呪いだ。強力な魔力が使えることの引き換えに、ある者はその身が燃えたかるような苦しみを味わう者、またある者は生きる屍となる者も、何としてでもデスピオンの復活を止めなければ。だがこの俺でもこの首を破壊することは不可能。しかし、たった一つだけ方法がある。それにはみんなの力が必要だ。デスピオンとは人が持っているやる気、勇気、元気、それらの精神エネルギーを吸い取り復活を遂げていく悪魔、魔人だ。だからそんなものに負けちゃいけないという、戦う覚悟、諦めない心、熱い闘志をこの俺と一緒にデスピオンの首にぶつけるんだ。さあ、やり方は簡単だ。手を前に出して、俺の気合に合わせ叫ぶんだ。用意はいいかい？さあ、みんな頼む。力を貸してくれ。そう、手を前に出すんだ。みんなで